私ハーベストの丘の企画広報担当の天瀬と申します。このお盆の間、花火大会やキャンドルナイト、ジャブジャブ池も今年夏オープンしております。皆さんお子さん、ですね、皆さんお盆なので、おじいちゃんおばあちゃんお誘いの上、皆さん遊びに来てください。Saja